ワードなど浦和レッズに関わる全ての方に感謝します。ありがとうございます。そして今日この場を借りていろんな方に感謝の気持ちを伝えさせてください。まずはじめに浦和レッズで働いている会社の皆様、2007年から浦和レッズのために皆さんが仕事をして一緒に戦っている姿を見てきました。その皆さんと今日まで共に戦えたことを本当に嬉しく思います。引退会見場や今日のセレモニー用意してくださって本当にありがとうございます。そして今日の朝も大原で練習しました。何千回と通った大原サッカー場、朝早くからピッチのコンディションを万全に用意してくださり、練習場を朝早くから清掃をして気持ちよく僕らを迎えてくれた皆さん、選手の練習着を選択して気持ちいい気分でやらせていただいた皆さん、今大原では食事の提供もあり、練習後にみんなのために用意してくださっている皆さん、そして大原を朝から晩までセキュリティしていただいている皆さん、アイルコーポレーションの皆さん、モビメントの皆さん、シダックスの皆さん、 SPD セキュリティの皆さん、本当にありがとうございます。
そして最後にサポーターの皆さん、正直昨日何話そうか考えていて振り返っていたのですが、加入した2007年レッツフェスタで4万人が集まるという、なんだこのクロバーと正直思ったのを覚えています。それが皆様の前に出た一番最初の場面だったと思います。それからレッツのために戦えて、お互いに喜んだり悲しんだりいっぱいあったと思います。その中でも皆さんと一緒に戦いタイトルを取れたこと、これは僕の宝物です。皆さんの声援が、拍手が、後押しがピッチの上で何度も倒れそうになった僕を立ち上がらせてくれました。本当にありがとうございます。先ほど秋野選手も話していましたが、今コロナの影響でなかなかまめにならず声も出せず、皆さんも苦しい思いをしていると思います。しかし近い将来、必ず皆さんの声がここ埼玉スタジアムに響き渡ることを、これを期待しています。浦和レッズにはその声が必要です。正直今年入ってきた選手はまだ本当の浦和レッズの姿を見ていないと思っています。皆さんが素晴らしい声援を送って、声援時にはブーイングもあると思います。そういった中で浦和レッズで戦う責任、浦和レッズで戦うことこそはこういうものだということを皆さんが教えてあげてほしいなと思います。本当にありがとう。感謝しています。今日はありがとうございました。